FP チャンネルでございます。それでは今日はですね、引き続きノースパーマーズとコラボ動画していきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。北海道高知メムロ産メムピー落花生、全道の第一ほかスーパーで販売中だよ。ぜひ今年の節分はメムピーで鬼退治。さあオープニングタイトルいきたいと思いますよ。はい、いきますよ。いきますよ。それでは、メムピーチャンネルの恒例企画でございます。突撃隣のトラクター。ということで本日は目室町の藤井農場さんにお邪魔してます。はい、お願いします。お隣。そうですね。あのうちの隣の倉庫ってことです。ああ、隣ですね。確かに。こじつけていきたいと思いますけども、はい、今はですねちょうどクリーニング中なんですよね。水槽クリーニング中なんで、はい、ちょっとその時間せっかくなんでということで、動画にしたいなと思うんですけど、これさいつも俺さ突撃してんじゃん、マークですとか、はい、そうですね。でっちゃんちとか、藤井ちは。あんまりこう登場してないから、そうですね、これ逆にいいんじゃないかなってちょっと思って。あ、確かにね、やったことないから、いいんじゃないですか、これを機にね。そうですね、マー君ち行っちゃうよりはね、結構登場してるから、うちのトラクターとか機械とかをちょっとこんなのという感じで、まあみんなで見ながらワイワイ、はい、できればなと思います。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、お願いします。さあさあ行きましょう、早速。はい、はい、もう冬大活躍のこれショベル、これね、我々のあれじゃないですか、一番最初の動画。うん、そうだね、はい、これ一発目でしたから。一発目の動画ですよね。日立だよ、日立。日立の ZW100。ZW100 ということでね。まず、エンジンルームどこか分かるか。分かるよ。これだって教えてくれたじゃん、エンジンルーム。てっちゃん、こっちこっち。ショベルのエンジンはここですから。これこれ。これ。これこのちっちゃいのがショベルのエンジンですか、これこれこれショベルのエンジンですか、これイラストペですか。はい、はい、ありがとうございます。あれからメフピーチャンネルあれだよね、事務所編の次はこれだから、バズってますよ。そうそうそう、あれがさ何回再生してるの、あれ2、3万ぐらい回ってるじゃん、ってるでしょ、新宿のね。ということでショベルの何を知ってんだっていう、そうそうそう、原点回帰の動画ということで、ね、はい、はい、そうですね。ノースチームはどうですか、ショベルみんな持ってますか。ありますね、僕もこれと一緒です。あら、一緒なんだ。もう冬は大活躍ですね。そうですね、除雪はもうこれで、うん、他はさ、どんな感じで使ってるの、夏場のショベルは。夏場は堆肥巻くのに、自分家で巻いてるんで、堆肥のショベルでマニアに積んだりとか。そうか、そうか、めっちゃ使ってるな。芋、芋、芋、自分家の倉庫にしまってるんで、で、それ、黄金をあの爪に変えて、はい、はい、はい、で、トラックに積んで持ち帰って、夏場もまあまあ活躍してます。そうだね、そうだね、まあそうだね、黄金乗っけたりは結構使うかしらね。そうだね、まあ、冬はこれから、あれですね、あの除雪動画また撮りましょうよ。そうですね、原点回帰で、はい、今年全然雪ないからね。降ってくれないですよね。いや、降ってほしいよね。降ってほしい。言っても、やっぱり。だってよく言われるよ。メムピーチャンネルサボってんじゃねえか。そうですね。サボってんじゃねえか。そうですね。サボってんじゃねえか。雪が降ってないからですからね。そうなんですよね。はいはい。いや、でも畑的にはやっぱ降った方がさ、いいっしょ。あ、もちろんもちろん。うん、縛り入っちゃうから。そう、長芋とかも心配だよね。うん、そうだね。この店をさ。まあまあサクサクいきますか。はい、どんどんいきましょう。紹介ですから。はい。あ、もういいの？ショベル。ああ、じゃあお願いします。結構ショベル重要あります。ああ、確かに確かに、そうですね。あ、まあ日立のですね、ZW100 ということで。これでも中古なんですよ。結構新車で買ったのって言われれば綺麗なんですけど、中古を全塗装してもらってっていう感じです。はい。うちも夏場はまあ黄金積んだりはするんで使うし。まあ冬場は除雪ですね。まあ冬と冬と一緒ですね。そうですね。はい。グリスアップしてますか、ちゃんと。グリスアップですか。ちょっと記憶にございません。した方がいいですね。した方がいいですね。ありがとうございます。はい。おかげさまでグリスアップできそうです。整備動画上がります。近々。グリスアップしてる。自分
タタショートでいいかもしれないでもあれですよ、グリーンアップス箇所教えてくれたらすごいありがたいかもしれない。ああいいじゃん、いいじゃん、ここだここだみたいな、うんうんうん、でも忘れちゃったら炎上するかもしれないこれ忘れてるぞ、大丈夫だ、忘れてるぞグリーンアップスといえばさ、うん、マーベルだよ、まさかずくまさかずくですねなんせグリーンアップしたがるよね。まあそうですね、まさかずくのさ、いやーそっか、そんな地味な動画でも良ければ撮りましょう行きますか、行きましょうか、はい、トラクターなんかみんな見たいじゃないですか。うちのトラクターはあんまちょこちょこしか出てないんでね、はい、はい、てっちゃんさんついてきてくださいね。はい、ついてますか、まあね、そんなことでございます。これ、しんじくんの倉庫って初公開じゃないですか。初だと思うね、うん、いや、すごいから、本当にそんなタイミングで僕らは言ってます貴重なタイミングこういう機会だとなかなかね、そう、あれなんですよね、はい、あら、ちょっと待ってください、これ新しくないですか、これ、はい、新品未使用です。高木た新品未使用です。高木たの、はい、ブロワーですね、うん、うちブロワーあるんですけどめちゃくちゃ古くて、うんうん、なんか赤いやつなんだけど、あ、どこのメーカーかもわかんないぐらい古くて、でやっぱり除雪の時、まあビニールハウスの横とかさ、うんうん、抜ける時ってショベルだとちょっと押しちゃうじゃない、横に抜くやつ、うんうん、ね、そうですね、うん、だからやっぱ それはそれでね、ブロワーも必要でということで、うん、今年買ったの？はい、新品未使用ですよ、はい、見ての通り全然、はい本当だね、めっちゃ綺麗ですね、新品未使用でございますね、うん、あの HMK の坂口くんから購入させていただきました。うんうんうん、はい、そうなんです。ブロワーはありますか皆さん。あります、あります。ないですね。ないですか、うん、除雪、海電池の除雪はトラクターのローダーついてるやつでっていう感じ、はい、ローダーで押して、うん、でハウス周りはもうパワーです。パワーあの脇狭いところとかですね。そうそうそう、だからショベルでグーっていくとさ、ギリギリいくとさ、こう押ささったやつでさ、グーグーグーってさ、あ、山になっちゃいますよね、うん、まああとさ、結構なんだろう、雪の山になったやつをこう高くとか、まああとはあのあれですよ、雪山作ってあの滑り台にしたりとか。滑り子供ね、そうだねはいはいはい、もう滑り台用っすけど、主はね子供大人気ですね、そうショベルよりやっぱすげえ積み上がるよね、これね。それか、ウエイトでしょ、これ、ただの後ろ寂しいな、みたいな冬場後ろ寂しいから買った、みたいなそうだね、で色も派手だからさ、やっぱりね、映えるんすよ金持ちですからそんなことない映えだけを狙ってるやっぱ、メムピーやっぱ違うメムピーやったら、あの、変えて、ブロは変えるわ変えますか、なるほど来年ちょっと楽しみにしてあ、もうやってるわ、上谷さんやってるんだ、もう僕の親父が入ってますから、ね、そうだ、上谷さんやってるそうだよそうだよ、もうねこいつは今年の冬ね活躍するかなと思うんですけどね、うん、はい、活躍するかただの上ってなんかねインスタ映えを狙うかっていうこのグリーンがそうなんですよね。そんな感じでまだね、うん、使ってはいないんですけど、うん、その前に、まあ、はい、そうだね、あのそのうち動画になるんじゃないですか、これも。あ、確かに、ね、雪降ったら、うん、あれ、俺最近なんかさ、おすすめ出てきて見たんだけど、はいはい、よっちのあのさ、うん、ブロワー遭難しそうになるブロワーあれめっちゃウケたんだけど逆風でね、そうそう、うん、前見えないっすわそうだね、あれまたやろう、うん、やりましょう藤井ので自分の方に向けて入れて全部こう後ろ開けっぱなしにしようそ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 うなんか体冷たいなキャビンの意味ないですねもう冷たいなってかもう見えなくなるからなんかよっち遭難してたよねいやー、ね、まあ、そんな動画もね見てもらえたら ね冬の動画ということでね、はい、行きたいですよ、ね、行きますか、次行きましょうか、はい、こいつもね4245マッセーパーガーと4245みたいな、これはまあ登場したことないですね、ないですね、ないですよね。
これ何に使ってるんですか？これね、あんまり正直今使わなくなっちゃいましたね。あ、そうなんだ。うん、今、クボタ増えてから、うん、あんまりね、使わなくなっちゃったんですけど、うんうん、まあ俺帰ってきてすぐなら、うん、これで芋掘ったり、あ、そうなんだ。セブン、あの、ウルトラセブン、ね、そう、うんうんうん、にこれつけて掘ったりとか、はいはいはい、してましたね。あとはビートの移植とかもこれだし。ああ、なるほど。何でも使ってたんだ。そう、もうメイン機だったんですよ、クボタ買う前に。でも今はね、あれだね、メインとしては後ろにバックリフトつけて、うん、トリアホップっていう、なるほど、感じですかね。大事ですね。大事ですね。デメンさん、トイレする場所ないですよ。そうそうそう。大体こいつにバックリフトついて運んでます、ね。っていうのが多くらしいですね。そうか、幅替えはじゃあしてたんだ、これ。これしてました。そうだよね。うん、うん、してました。だから結構こいつの幅替えはね、うん、最初俺農家してから思う。うん、してましたよ。そうだよね。メインの仕事でない。そうだよね。だってビート移植で二尺にするでしょ、うん、で、秋になったら芋の収穫。そう。ヒラーもこれでやってたし。ああ、ほんと。そう。だからね、うん、こいつは使った記憶ありますけどね。うん。うん、幅替えもう今しなくなったね、そう考えると。ああ、そうかもしれない、ね。クボタはね、そうだ ね。結構、トレッドで自由自在だから。うん、できるんでね、うん。あれ大変だったよね。幅が今しないでしょ、マー君。僕はね、基本的には、まあ、久保田はするけどしないです。パーガソンは一切しない。そうだよね、久保田があるから、うん、もともとそうだよね、110のやつ、いろいろやってたもんね、うん、できたから、うん、幅替えとかしますか、今。うちはしないですね。もう芋は芋みたいな感じ。芋そうです。ああ、なるほどね、専用機で。あ、そうです。なんで、うん、強いて言えばのビーストハーベスター、うん、あの共同で使ってるんですけど、うん、そこの幅が違うんですよ。ほう、一緒に使ってるとこと、ほうほうほう、そこに合わせて、ね、うちの幅、向こう向こうの幅で合わすぐらいなんで。ああ、はいはいはい、はい、特別トラクターの幅替えはしたことないです。ああ、じゃあ今度幅替え対決する。あれはね、俺ら素人なんですよ。俺も親しくしてないけど。そうか。あれちょっとのやつがね、こうギュッとね、中にギュッてやるんだよね、はいはいはい、うん。後ろタイヤとかね、大変なんだよね、本当ね。ちょっと地味な。地味だね。ちょっとやめとこうか。やめたくないから。比較的ないからね。MP は見たもののちょっとね、あれだわ。MP トーク力あるから全然もう何でもいけるじゃないですか。トーク力、トーク力っていうの、トーク力ってかもうただのもうフォームビデオみたいなもん。そう、知ってる人に言わせればさ、フォームビデオって言われて。はあ、まあまあこんなペースだとね、合わないで、はい、トーク力があるからね、もうね。はい、いや、めちゃくちゃいいですよ、これあったかいし、これいいですね。いいですよ、うん、ついに私も買っちゃいました。ぜひ、はい、チャンネルご視聴の皆さん、はい、お買い求めください。はい、お願いします。販売しております。はい、とてもかっこよくてあったかいです。はい、ありがとうございます。はい。